それがあるって怖い。これ水平じゃないけどいいのかな。どこまで押せばいいのか。でも斜めなんだけど。クルーシャル1テラ。SSD はもうかっこいい。SSD は本棚引き出し、机の引き出しみたいな形でいろんなものを保存しておくものになります。今回 1TB 大きいのを用意しました。刺す？お、ビシビシって。めっちゃギュウギュウなってたからね。今回は DDR5 を用意しました。早いらしいです。4よりで 32GB 16が2個の 32GB を用意しました。これ光らないやつで、いやちょっと光るやつ、流行りの光るやつよりもちょっと安いやつ。いったのかなあ、いったね。
感謝。ゴムっぽくなってる。プラかと思ったけどいいね。でゴム交換にして、そして左に行かない。できたかな。線が揃ったらいいんじゃない？